それでは急上昇賞2人目の受賞者はこの方です。誰なんだ来るのか来るのか来るのか、え、何これ、な、何の時これこれ俺おい、ふとんちゃんさんです。おめでとうございます。ありがとうございます。ふとんちゃんさんはベテランライブ配信者です。何じゃ様々なゲームタイトルを扱うストリーマーとして今人気がうなぎ登り中です。ではここでふとんちゃんさんともオンラインでつながっています。ふとんちゃんさん、おめでとうございます。ありがとうございます、嬉しいです。どうもありがとうございます。いやいや、ちょっとあの津田さん、あの手紙もらってないっすよ僕。あれ手紙届い、あれみんなちゃんとやってるんすか、これ届いてますよ。ちゃんと届けて、届けてるよ、みんなにちゃんとそれぞれに配りしてるっていう話聞いてますけども、いやそんなこと僕には届いてないです、本当に届いてないですよ。ちょっとごめんなさいね、欲しいんで。隣の部屋に行ってるかもしれないんですけども、はい、お願いします、くださいよ。何をちゃんとスーツ着て、いやいやいや、いやちょっと先ほどのね、こっちで出てたあの写真、あの NSC 生ですよ、あれは吉本のあの養成所の NSC 生みたいな写真がこっち上がってますけど、よかったです、入れてきたから。すごかったすごかったすごかった、あれあれで大体飯食ってるんで、はい、あの写真で、はい、よろしくお願いします。はい、おっちゃんも配信歴どれぐらいになるんですか。いやー、まあそうっすね、あのニコ生から始めて10年ちょっと経ちました。はい、もうやっぱ配信者ではもうベテランの域、ね、いやもうそうっすね、言うても37なんですよ今年で、はい、いやおっさんになってきて、もう、はい、大配信者高齢化してきてるんで、はい、なるほど、はい、何を噛んでんねんちゃんとどういう特色があるんですか、布団ちゃんの配信っていうのは。そうっすね、なんか僕はどっちかって配信をみんなにこう見てもらうっていうかは、はいはい、なんかこう視聴者のみんなとこうちょっと遊ぶみたい なんか相談しながらこう決めたりとか、視聴者巻き込んで遊ぶみたいなのが僕は好きなんで、なんかそういうのがちょっと自分の中での軸があります。はい、なるほど、はい、山本さんどうですか、どんちゃん。ね、このなんか急上昇ってことですけども、それずっと長いことやられてて急上昇になるって、はい、そのなんかきっかけみたいなの自分の中で心当たりあるんですか。なんなんすか。でもやっぱさっきカゼンさんがおっしゃってたように、この2021年がなんかこういろんな方たちとこうゲームをプレイさせていただいたりとか、うん、なんかあとゲームのカテゴリーになんかちょっとこう目標を決めたりとか、なんかスマッシュブラザーズとかで VIP に行くとか、よくなんかエイペックスで何々に行くとかっていう、なんかちょっとただこうクリアするだけじゃなくて、なんかちょっと目標をつけるようなちょっと、はい、立ち回りにしました。そうすると見てる人もちょっと応援しやすくなってね、はいはいはい、なんですかね、ちょっと分かんないですけどね、うん、なるほど、はい、あとダイアン津田さんとエイペックスやるときに、すいません、なんかチャットでコラ津田とかって言っちゃって、本当にあの時は申し訳ございませんでした、すいませんすいません、コメントでね、おい津田コラみたいな、そうすいません、僕ちょっと打っちゃったんですよ、本当に。そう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 、素人がそういうこと一番やっちゃいけないと分かってるんですけど、嬉しくて嬉しくて、いやいや、ありがとうございます、はい、ぜひまた今度よろしくお願いします。よろしくお願いします、はい、なんかね、いや素晴らしいですよ、本当にふとんちゃん、ありがとうございます、ありがとうございます。ぜひ配信頑張ってください。津田さん、まず緊張してますよね、津田さん、きっと今、もうまだ。してるよあ、ちょっともう、もう次3番目、ちょっとうまくいってくださいね、ちょっと。お願いしますよ、ちょっと。頑張りますよ。よろしくお願いしますよ、もう。会場とありがとうございました。ありがとうございました。どうも。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。何でそのジャンプ入れてるの。ました、おい。どうも。ありがとうございます。頑張れ、こい。何じゃ、格好しとんねん。はい、ということで、急上昇賞の2人目は、ふとんちゃんさんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。すごい。まずは、急上昇賞の2人目の発表でした。そこはゴイゴイスじゃねえんだ。最後、ちっちゃな声ですごいすごいって言ってたな、今な。何ですか、どこ、ちっちゃな声ですごいすごいってな、最後ゴイゴイスーじゃねえんか、あれもう使わねえんだな、これな、もうゴイゴイスーって。いやーね、本当に光栄でした。まあ何を言いたいかっていうと、まあ本当急上昇ね、まあ本当いただいて、確かにね、振り返ってみると
こうやって仕事辞めて、なんだっけな、初めにやった配信が、アイワナだったんですよ。仕事を辞めて一番最初にやったゲームがアイワナで、まあ、本当ね、900人とか1000人とかの配信がね、まあ、今ではこんなにたくさんの人にこうやって遊びに来ていただいて、まあ、俺の中ではね、そう遊びに来ていただいてるっていう感じなんですよね。見てなんかね、俺見てもらうっていうのがあんまり自分の中で性に合わなくて、自分の軸にはね、遊びに来てくれやみたいな感じでさ、でこうやってなんか一緒に遊ぼうやみたいな感覚が自分の中の軸だったから、まあ、本当にね、そういった中で俺やっぱ他のなんか配信者と違って、なんかこういうのやるぞとか、なんかこういうの達成するぞってちょっと苦手な方かなっていうか、まあアイディアも浮かばないというか、まあどっちかというと遊ぶっていうのが俺の中の軸だったから、まあ、本当皆さんのおかげだなって本当思ってます。うん、こういうことを言えばよかったな、ゲームストリーマーアワードで。うん、おめえらはもうちょっと立てればよかったけども、うん、まあ本当にね、まあこれからね、特にね、何かを達成しようとかね、ゲームストリーマーアワードにまたこう出ようとかっていうかは、本当にね、まあ、皆さんの暇つぶしに、なんかこう少し一助ができたらいいなって思ってます。本当一助です。うん。だから言ってるけど、他にも、配信カジュアルに見てねっていうのは俺の中でそういう感じで。うん。なんか配信に没入しないで、皆さんの幸せな時間、大事な時間の、なんかちょっと片手にこう、少し、なんかこう一つ、僕がいたら、一番俺の中でバランスがいいなって思ってるんで、まあ、ぜひとも今後ともよろしくお願いしますよろしくお願いします。はいはい、まあっていう感じですよね。暮らしのマーケット、あーびっくりした、暮らしのマーケットなら引っ越しが7000円から、びっくりした、引っ越し後のことも頼めちゃう。おー、なにうわー、俺じゃあ布団ちゃんによる地元立山ツアーが流れたもん。まあまあそれは置いといてたんだけどね。いやー、でも本当、でもあとはそうだね、みんなのあれもそうだし、うん、この2020年に俺仕事辞めたんすよ。でゼルダやったりとかさ、ドリクラやったりとかさ、あと何やったっけ、龍が如くやったりとかして、2021年の最初の年って何があったかっていうと、俺を振り返るとストリーマーパークがあって、確かね、ゆふなくんと一緒にエイペックスやって、でそっから結構人と一緒にゲームをするって機会が増えたんですよ。2020年って割と俺ってソロであんまり視聴者と何かを一緒にやるとかっていうこともそんなになかったと思うんですよ。ただ本当おじさんがゲームをして配信を垂れ流しするみたいな感じが多かったんだけど、まあそれはそれで俺は一人っ子気質があるから好きだし、で2021年になったらなんかやっぱこうちょっと少しお声かけがあって、何かこうやって誰かね、まあ、例えば繁盛くんとかね、まあ、河川くんとかも本当お世話になって、でまああとそれとは違って普通に純とはさ、なんだ、お誘いとかがなくて普通にこう遊ぶみたいなのもあったし、あと誰だね、あとそのコッドフェスでは釈迦さんとかね、スタンドさんとかと一緒にやらせて、まあ、昨日は渋谷原さんとかやらせて、ほんとこういうなんか2021年は、あとあれだね、加納栄子さんとかもママンガスやらせて、2021年はね、なんかいろんな方と本当にゲームをさせていただいたなっていうのは確か本当にこうなってね、うん、まあ、そっから結構知っていただいたっていう方も多いし、あとね、結構切り抜きも多いだよね、切り抜きから来ましたみたいな人も多いし、あとね、意外になんだけどレゲエから来ましたって人もいるんですよ。ほんとマジで、だからほんとなんかね、まあいろんなとこからこうやって知ってもらったなっていう機会になったなって、いやほんとほんとほんと、逆もあるんだって、レゲエに布団ちゃんからレゲエを知ってレゲエが好きになりましたっていう人もいるらしくて、そうそうそう、まあね、まあなんか本当になんか皆さん一期一会だなって、本当になんかいろんな人たちの関係とかね、おめえらも含めて総合作用というか総合的にね、なんかいろいろいろんな要因があるんだなって思ってます。まあね、まあそんな感じだ。